どうも、小向井美奈子でーす。今日は、お仕事でお仕事してきました。年明け一発目の。どうでした今日やってみて。やってみて、はい、やっちゃったの。やっちゃったって。やっちゃった、やっちゃったの。小向井さんじゃないですか。やっちゃった、今日やっちゃった、はい、激しく踊ってきた。いい感じになると思う。なってほしい。そんな願いを込めて踊ってきました今日で、帰りの車です。逆にマネージャー的にはどうだったの？うん、すごいなって思いました。今回のこの YouTube の小向井さんではない、うん、仕事だもん。もう本当別人って感じでしたね。私だよ。でもね、今日ねすごいクレームがあるの、翔ちゃんに。何ですか？あのさ、はい、撮影、踊って撮影してます、はいはいはい、そこまではすごくいいのよ、はいはい、そうですね。でもさ、なんか、はい、こう携帯で私のこと撮ってたでしょ。はい、撮ってましたよ。ずーっとね、はい、お腹をちらつかせてんだよ君は。ポヨンってしてるやつ、はい、笑かせに来てんのかなみたいな。絶対笑っちゃいけない。超真面目になんか真剣に踊ってんのに、こっちはなんか小向井こんなところ足りないなとか、仕事中足りないな。いや、うん、でも本当小向井さんずっと明るくて現場を盛り上げてくれて、うん、いや褒めろって言ってんじゃないの。足りないところですか？足りないところ、こうしたらよかったんじゃないとか。あ、今日の仕事に関して、うんうん、じゃないですは？ないです。どういうことそれは？え、だからないってことですよ。ないの、はい、まあ今さら言われたら怒ろうかと思ってた。その場、なんで現場で言わないのって。今日の仕事第1弾じゃないですか、うん、これから第1弾、第2弾ってこう続いていく中で、うん、もっといろんなものをこう皆さんに届けられたらいいなっていう、うん、それ美奈子が言うセリフじゃん。なんか現場でね、はい、スタッフのね、あそこファンファンしてたけど。ファンファンしてましたね。うん、みんなのしたんじゃないですか今日。全員のファンファンした。サワサワしてファンファンした。 AV の現場じゃないのにチンコ見せろとかね。スタッフ一人のすごいんだからっつって楽しかった。でもね、そうやってなんか和気あいあいできるから、本当に心からこうなんつうのさらけ出せるし、仕事として成り立つんだろうなって毎回思うんだよね。特に今回のスタッフ全員本当ありがたいよ。ありがたいですね。いや、あの猛獣使いのようにさ、私のことをさ扱ってくれるでしょ。今日全部みなちゃん、じゃあこうしよう、ああしよう、オッケーオッケーオッケー、じゃあこうしてくねっつって全てをまとめてくれて、めちゃくちゃありがたかった。なんか言いたことあんの？めっちゃカメラ目線やん、小向井のこの YouTube、はいはいはい、なんか最近翔ちゃんファンが増えてきたからね。自分一人だけで映ってやればいいじゃん。今後いや、それは小向井さんがもうネタを上げてくんないんで、いやいや動画上げてくんないんで僕は出ますねっつって。いやいや、痛いやつですよ。で、あの小向井の嫌いなところ100個言うっていう言ってみ。あ、今すか？今何個か言ってみ。10個言ってみ今。小向井のここが嫌だ。はい、万華を押し付けてくる。ああ、たまに無視するとか。ああ、2つかな。2つなの？逆に小向井さんあります？僕に100個。え、100個じゃ収まんない。何個ぐらいありそうですか？わかんない、ずっと言えると思うよ。言えると、うん、髪型が嫌いとか、そのマスクの感じも嫌だし、なんか不潔に見えるから。今ので1個。長くないですか？分かってんの？やべえ、みなこ黄金になった。え、じゃあお前マジで。え、いやだって眩しいから。はぁ、え、なんなのそれ。もう本当捕まれよ。眩しいからって。ほらほら、くるくるくる、ほら私頑張ってるけど、くるくると足じゃねえかよ。あ、じゃあとりあえずじゃあ今日、まあ、やってみて、まあ、楽しかったですか小向井さん？当たり前じゃないか、楽しいに決まってるだろう。撮影撮影言うとさ、 AV の撮影ですかってなるから言ってくるけど、はいはい、違うから、新しいコンテンツ企画やプロデュースしたから、お前たち見ろよね。はい、ぜひね。え、もう良くない？サングラス。じゃあそんな感じで、うん、よろしいんじゃないでしょうか。え、なんなん、え、殴られたいの？超ムカつくんだけど。腹立つんだけど。かっこいいから腹立つってことですか？は？もうちょっと前の方、あれ、シートベルトちょっと、あれ、外すなよ、シートベルト外すな。ちょっと顔の方前にして。ちょっとシートベルトきつくて、お腹が。全然前行けないし。これ以上前行けなくて。いいよ、もう。来んな、来んな。うぜぇ。本当にうぜぇ。超ムカつく。いや、そんな感じで今日は楽しく撮影をしてきました。もうちょっとしたらね、発表じゃないの、また告知するんで、ぜひとも楽しみにお待ちください皆さん。視聴ありがとうね、バイ。
ー。